いやどうもこんにちは、しぶくんだよ。にゃー、ガチで寝起き眠いということでね、見てください、左下。うわ、なんか体力ゲージがおかしくなってる。なにこれって感じだと思うんですけど、なんとこちらですね、有名ゲームのハートがね、ある世界です。昨日寝る前に入れたんだけど、起きたら忘れちゃった。上にね、やることをね、書かれてんだよね。今ピッケルで、10個ボロッコを壊せかな。で、それやってみましょうか。いや、ほんと眠いな。二度寝しちゃってさ、起きたら、あれ夕方じゃんってなっちゃって。さあ、木のピッケル作ろうか。で、この木のピッケルで、10ブロック壊せばいいのかな。あ、そうだね。よーし、できたぞ。何気にマインクラフトするの久々し、プシェ。滑舌が。よいしょ。さあ、10個 OK ですね。お、なんか来たな。これなんだ。あ、なんか、待って、左下、F って書いてある。あ、フォートナイトピッケルだって。フォートナイトのピッケルゲットしたエナジーボタン。これなんだろう。うわ、え、めっちゃゴールスピード速い、これ。速っ！全部速い。すげえ。めっちゃいいピッケルゲットした、これ、多分。あ、すごい！フォートナイトで使われてるピッケルだ。懐かしいな。いや、昔よくやってたからな。で、これなんだろう。これエナジースボタンってなんだろう。あ、なにこれ。え、なに、雨ガス、雨ガス、やばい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 。ちょっと、タイム。やばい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 。くらえ！道閉ざしてやる！武器ない！なんなのこいつ。あ、倒せた！やった！あ、で、ナイフゲットだ。刺すナイフこれ。ってことで、アマンガスのハートだね、次は。なるほどね。どんどんミッションクリアしていって、最終的にハートを最後まで貯めればいいって感じかな。まあまあ、まあまあ、どんくらい強いんだろう。あれ、あれ、刺すナイフだぞ、ほら。牛だ。まあでも攻撃力的にはなんかあれだね、木の剣くらいだね。あんま強くないかもね。サモンプロフェッサーオーク。うわ、なんだ、え、なにこれ、え、これもしかしてオーキド博士。ティディティティンティンティティティン、まさかここに来てポケモンなんだね。いや、ポケモンなんて久しぶりだな。オークブロックだもんね。やばいな、全然足りねえぞ。いや、ポケモンか。ポケモンなんて僕ダイヤモンドパール世代なんだけど。でもね、僕、ポケモンの、最初で最後がそのダイヤモンドなんだ。だから実質あんまりポケモンやってないっていう。ちなみに僕が一番好きなポケモンはミジマル。かわいいから。よーし、キー集まったぞ。はい、博士。なんでポケモン博士がキー欲しがってるのかよくわかんねえけど。よ。はい、やった、ポケモン博士ゲット。お、すげえ、なんだこれ。ピカチュウの尻尾みたいなのゲットした。あとなんか、明らかにスーパーマリオ。これはピカチュウテイル。すごいものゲットしちゃったよ。あ、投げちゃった。ピーカーチュー。あっつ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 。なんでそれじゃろ。え、これ、問答無用でポケモンになっちゃうの。あっつぎだよ、これ。いえ、嘘でしょ。いてぇ！びっくりした！まさかの自分にも食らうのかよ、これ。ちょっと、僕、定期タイムじゃないから食らうって。あぁ、いてぇ！痛かった。ちょっとこれやってみようか。マリオ、パルクール。わぁ！あぁ、パルクール。パルクールってことはこれクリアすればいいってことかな。パルクールは僕、苦手なんだよな。え、これどっち行けばいいんだろう。ちょっと、地味難しくない？え、むず。あ、いけた。よし。で、ここ走ろうかな。え、登れなかった。よし。パルクール苦手っていうか、できない派なんだけど。こんな、横ジャンプ無理だって僕。ああ無理。よし、いいね。あ、やべ、ゾンビいる。真下に嫌がる、こいつ。当たった当たった。やったー。どうだ、痛いだろう。よし。で、これあれだな。多分スライムジャンプだな。よーし、うまいぞ。周り、いや、待って、周りがめっちゃ火事になっちゃった。やべえ、やっちゃった。森林災害だ。壊しちゃった。え、壊しちゃっていいのこれ。あ、やっちゃった。待って、これ、すごいさ、変なこと思いついたんだけどさ。これさ、これダメ？あれ？あれ？あ、なんか動画的に良くないことしちゃったかも。パルクール成功だ。なんかね、なんかこれが僕らしいよね。いや、でもこれでマリオハートゲットだね。シフトジャンプトゥースーパージャンプ、シフトジャンプ。うわ、高っ、めっちゃ大ジャンプできる。
すげえ。次どうすればいいんだろう。マリオまでがミッションで、その他はクラフトできるものがあるらしいから、そのクラフトでハートを作っていくって感じらしい。だからハート探さなきゃね。どんなハート作れるかちょっと探してみようか。あ、なんかある。これだ。これか。多くの葉と土。ってことはハサミ作んなきゃいけないのか。あんじゃん、結構深めの。あ、石炭もあるね。よし、じゃあちょっとここら辺でちょっと鉱石系探すわ。あ、ピッケル楽ちんだなこれ。フォートナイトピッケル。あ、下に鉄あるね。よし、よし、鉄確保できた。よし、これで一回上戻ろうか。で、上戻るときはスーパージャンプがあるからね。ほらよ、ほらよ。うーわ、最高だなこのゲームハート。よし、これでハサミってどうつくんだ。あ、こうか。オッケー、ハサミゲット。できたできた。これで葉っぱは見つけたね。これだ。よし、これでバンドルゲット。よいしょ。ヒット10、ビレッジャーズ。英語読めないや。え、なんかめっちゃいる。何？ね、叩いちゃダメだよね。あ、え、これでいいの？村人ただ叩くだけ？あ、ちょ、残酷だな。めっちゃ名前までつけて、なんか、さらにやりづらさがアップしてる。そこら中に村人が、村人歩き回っちゃってるよ。え、あと4人？結構、え、どこだ？よいしょ、よいしょ、よいしょ。死んじゃった。能力はそのまま引き継がれるんだね。危ねえ。でもアイテムが全部なくなっちゃった。さっき村人が上にもいたから、その村人ちょっとやりに行こう。あ、結構いる、結構いる。ボブだ。よいしょ、ボブ、アントニオ。よし、あと2人。いや、でも意外と遠いとこにいるな。待って、ピカチュウの尻尾ない。やばい。え、ピカチュウの尻尾ないんだけど。やばくないこれ。普通にあんなクソ強いアイテムなくなったら気づくの遅すぎだ。これ絶対なくなってるでしょ。あ、これスーパーやらかしたな。うわ、ピカチュウなくしたわ。やっちゃった。あ、いたいたいた、村人。よし、ほら、あと1人。おいおい、あと1人行方不明なんだけど。かくれんぼはよつとしようぜ。戦おうぜ。出てきて。もう20分以上探してんだけど、かれこれ。そんな恥ずかしがらないで出てきてよ。いや、でもそんなかけ離れた場所にいるとは思わないんだよな。あ、いた。え、いた。お前何やってんのお前。え、上何やってんのお前。え、ちょっと何やってんの。え、何やってんの。そりゃ気づくわけないぞ、そんなとこいたら。ちょっと待って、マジ何やってんの君。ノーマン、それ上から見ても気づかないわ。すごい、かくちゃんと隠れてんじゃん。20分以上探したよ、ほんとにこの野郎。ええ、ノーマン、嘘、また隠れぼしてる、もしかして。ノーマン、どこに行ったんだよ。ノーマン、そんな最強すぎるって、かくれんぼ。もはやこれ村探した方が早い気がすんな。ちょっと村探そう。村、ノーマンプロすぎて無理だ。あ、あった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 。よっしゃ、ラッキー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 。あ、結構広そうじゃん。よっしゃー、あ、よかったー。すぐ近くにあって多分大丈夫だと思うけどな。名前付きじゃなくても。いた、下にいるのかよ。いやー、どうもどうも、こんにちは。よっしゃー、当たった。GTA グランドセフトですか。懐かしい。僕はあんまりやったことないけど、 YouTube のゲーム実況とかよく見てたわ、グランドセフトは。じゃあちょっとこれなんだ、サモンパックマンメイズ。パックマンメイズ、パックマンメイズってパックマンのこと、もしかして。うわ、なんだ、え、なにこれ。あ、なんか立てちゃいけないところに立てちゃったかもね。あ、行き止まりだ。あ、本当に迷路だ。迷路クリアすればいいのかな。あ、ちゃんとしてる迷路だな、これ思ったより。よし、こっち。あ、あった、意外と簡単だった。ストラクチャーブロックゲットした。ロケットランチャー、ロケットランチャー。あー、とんでもねえ武器ゲットしちゃったこれ。僕に与えちゃいけないもの与えたね。あ、やべ、めっちゃ火事になってる。ちょっとロケットランチャー、いいというか破壊すぎたな。あ、なんだ、取引か。豚肉16個。なるほど、豚に、あ、ちょうどいいとこにいるね。豚肉16個でハートがゲットできるらしいね。ちょっと豚肉狩りしてこよう。村人どこ行った。取引、あ、いたー。よいしょ、豚肉持ってきたぞ。はい、あげる、ありがとう。これもらえる。ロブロックスハートだ。ロブロックスハートゲットしたね。なんかでも卵ゲットした。卵、これはちょっと使ってみようか。スポーン、ハギハギ、え、あ、なんだっけこいつ、なんだっけこいつ、なんか両手がビヨーンって伸びるやつの追っかけてくるモンスターじゃなかったっけ。え、なにこいつ倒すの。あ、こいつ倒すっぽいな。やべ、ピカチュウねえから。俺ロケットランチャーしかねえよこれ。ロケットランチャーが正義だからな、このゲーム。うん、ちょっと待って、ごめん、
ロケットレンジャー強すぎるんだって。ハギーなんちゃらかんちゃらのいいところ全然使えなかった。いっつもそう。僕ロケットレンジャー使ったらいっつも敵のいいところ見せずに終わる。やっちゃったよ。そして村破壊してる。ごめんごめんよ村、ごめんよごめんよ村。いやここまで来たら破壊するよもう。はい、ということでね、どうやらこのね、最後のあのボスを倒した時点でこのモードはクリアということだそうです。いやーよかったよかった。あ、ちなみにね、最後手に入ったロブロックスハートはこの右上に出てくる攻撃力上昇2がずっと永遠につくらしいですね。めちゃくちゃ強くなってたらしい、そもそもが。うわ強っ、強くなってる、すごいな。あの最後のね、ハギーバギーをねやればクリアだということでね、無事このゲーム、有名ゲームハートをねクリアできました。よかった。いやね、あのいろんなね、あのいろんなゲームが出てきたと思いますけど、いや好きなゲームあったよとかね、俺このゲーム好きっていうのがあればよければコメントとかでお願いします。よかったらチャンネル登録と高評価もお願いします。まあちょっとね、村破壊しちゃった。